この肉汁やばい。包まないマーラー小籠包。大人気の包まない小籠包、マーラー味にしてみたら最高でした。作り方も簡単だから絶対作ってみて。具材と調味料をフリーザーバッグに入れる。あふれる肉汁の秘密はこれ。袋を閉じてよく揉む。餃子の皮は水で濡らして耐熱容器の底に敷く。肉種を絞り出して濡らした餃子の皮をかぶせる。あとはフライパンで蒸すだけ。仕上げはラー油と刻みネギ。これはうますぎて飛ぶ。